戦永田裕二人生最大のチャンス到来。Now entering from the blue corner, EMELIANENKO Fedor!大晦日の神戸の街にウクライナから巨大な歓喜が流れ込んできました。凍てつく大地が育んだ氷の拳を持つ男。どれだけの勝利を重ねても決して笑顔でリングを降りたことがない男。視線が合った瞬間から相手の熱と光を奪い取る。これまで何人もの男がリング上で凍りつきました。今総合格闘技の世界でこの男を止められる者はいません。いつもと変わらぬ涼しいというよりも冷たい一戦を携えたまま今歩を進めてまいりました。ロシアンラストエンペラーエミヤエンコ・ヒョードルです。96年柔道でロシア選手権優勝、そして97年サンボでヨーロッパ選手権制覇。その格闘技センスはプロのリングでもあっという間に花咲きました。プライド参戦わずか3試合目で総合格闘技連勝街道を走るあのアントニオ・オドリオ・ノゲイラを破り第2代プライドヘビー級王者に。ロシアンラストエンペラーが文字通りベルトという王冠を手にしました。そんなヒョードルに人並みの年越しは許されませんでした。プロレスラーとしての意地を全身でぶつけてくる永田裕二に己の存在を刻み込む。永田の持つ108つの煩悩を氷の拳で突きまくる。今白いマット大晦日の神戸のリングにゆっくりと、やはりこの男の表情は全く変わりません。いつも以上に涼しげな、そして普段着のスタイルでゆっくりとリングに向かってまいりました。世界最強氷の拳を持つ男、あまりにも冷静で、そしてあまりにも冷たすぎるその視線です。あるいは血が通っていないのか、人としての感情が全くないのか、そんなことさえ疑ってしまう、それほどの冷たさがこのエミリアエンコ・ヒョードルにはあります。あのアントニオ・ホールのゲイラを破った男、第2代のプライドヘビー級のチャンピオンです。プロレスラー永田裕二を迎え撃ちます、エミリアエンコ・ヒョードル。帰ること2年前2001年の大晦日、あの屈辱がなかったらこのリングには立ちません。プロレスハンターミルコ・クロコップに挑んだ新日本プロレスのエース。しかしその誇りはあっという間のハイキックの前にもろくも崩れ去りました。ため息すら出ない秒殺、一瞬の出来事にプロレスファンは言葉を失いました。あの完敗がなかったら俺はここまでバカにはなれなかった。とことんバカになって飛び込むこのリング、もう一度だけこの男にプロレスを背負わせてみよう。バカになれ永田裕二。さあ今神戸に見参永田裕二、世界最強と言われるヒョードルの顔を見て体の中から込み上げてくる熱いものを感じたと永田は話します。あれだけの惨めな負け方をした自分になぜまたチャンスが訪れたのか、自問自答を繰り返した日々。しかし永田は気づきました。自分はプロレスラー、プロレスラーが見せられる勇気、それが求められているんでしょう。その表情にはもう一度自信がよみがえりました。 IWGP 10の防衛は伊達ではありません。ノアの GHC タッグも取りました。今やもうバカであることが誇らしいくらい、全てを捨ててここに来ました。プロレスラーとして戦う以上、その重さは十分背中に感じている。プロレスファンのために晴れやかな年明けを約束してこのリングに向かってまいりました永田裕二です。あの見ることの戦いから得た経験、そして屈辱、その全てが永田裕二にとっての大きな肥やしになりました。その表情はまさに晴れやかに、
新日本を、そしてプロレスを背負って、今世界最強と言われる氷の上のレスリングに向かってまいりました。もう一度この男にかけてみよう、永田裕二です。ここで永田裕二選手へ激励の花束が贈られます。試合前のリング上、今永田に激励の花束が贈られています。この小さなお子さんから花束を受け取って、改めてその闘志、もう一度永田の目に呼び起こします。This next fight is a mixed martial arts rules fight consisting of 3 5-minute rounds. Introducing first the fighter standing in the blue corner. This man is a judo and sambo fighting expert and a former Pride heavyweight champion. Standing 182 centimeters, 5 feet 11 inches tall, weighing at 106 kilograms, 233 pounds. Fighting out of Russia, representing the Red Devil Fighting Team.氷の拳を持つ男、エメリアエンコ・ヒョードル。And his opponent, standing across the ring in the red corner. This man is a wrestler and a former IWGP heavyweight champion. Standing 183 centimeters, 6 feet tall, weighing at 102 kilos, 225 pounds. Fighting out of Japan and representing New Japan Pro Wrestling.そして見せられるもの、それはここに立つ勇気、永田裕二。さあ、2年前の屈辱、その借りを返すことができるか永田裕二。この猪木ボンバイエのリングに帰ってきました。猪木ボンバイエ総合ルール、5分3ラウンド、引き分けはありません。さて、まず高山さん、永田の IWGP 柔道防衛を止めたのは高山さんです。改めてこのリングに向かう永田の気持ちを表現してみてください。そうだね、本当にもう2年前の屈辱をね、なんとか払拭して、またあのベルトを巻きたいんだろうね。そのきっかけを作りたいんじゃないかと思う。そうですね。ただその壁はあまりにも高い、世界最強エメリアエンコ・ヒョードル。プロレスラーとして永田裕二が向かいます。さあ、未知なるこの戦い、エメリアエンコ・ヒョードルとの総合ルールでの戦いになりました。組み合っています。さあ、パンチでこの距離を取りました。打撃に行くよりもですね、今みたいな差し合いで、足を取りに行ってレスリングに行った方がいいかもしれないですね。まあ、永田のそのバックボーンはまずレスリングですからね。一番その、付き合わない方ですね。そうですね。あの三歩柔道で鍛えたヒョードルですけれど、パンチが多いですからね、長崎さんね。大きくアーッ、パンチが伸びた。さあ、上になってる。これ動いた方がいいですよ。さあ、ガードしてますが、足を捉えられています。おっと、そのまま引き出す結果、あるいはかかとを決めるのか。さあ、距離が離れました。さあ、ヒョードルが追ってきた。ヒョードルが追ってきた。永田に弱い。差し合いですね。差し合いで、差し合いの方がいいですね。ここでまず腕を合わせて、隙間が来た。どうだ、このパンチは正面には、正面にはダメですね。そうですね、相手は防線一方、そして上からパンチ、氷の拳が押してくる。止めて、止めた、止めた、止めた。永田、またしても夢破れた。世界最強の壁はあまりにも高い。表情は全く変わりません、エメリア・エンコ・ヒョードル。汗一つかかず、涼しげに年越しとなりました、ヒョードルです。そしてまたしても無念の永田裕二、2年前のミルコ戦の敗戦、その借りを返すことはできませんでした。印象としてはあのミルコ戦は21秒でした。今回もちょっと短い、あっという間という印象があるんですが、やっぱなんか、なんだろう、変に焦ってるんじゃないかなって気がして。焦ってる、パンチ出したりね、あと船木さんに差し合いがいいんだけど、はい、差し合いの時ももうヒョードルの方が常に相手の顎を上げて、
自分の頭をつけてたりと、はい、そういうレスリングの基本的なことも忘れちゃったんじゃないかなっていう、あ、そんな印象があるんだな。そうですね、船木さん、もともと永田はレスリング、しかもグレコローマンで、はい、あの差し合いが得意なはずですよね。ですからやっぱりあのこのルール自体になんかその特別な意識を持ちすぎているような気がしますので、あ、まずあのやっぱりルールっていうかそのスタイルになんかもうプレッシャー感じているのかもしれないですね。あ、そうですか。最後もやっぱりもっと動こうと思えば多分動けると思うんですけども、うん、体がその硬直してしまうなんかそういうなんか気持ちの問題だと思います。そうですね、あの倒れてから防戦一方になってしまってはやはり見てる印象もねどうしても良くないですし、そうですね、体も強いもの持ってますから、はい、絶対にあのなんとかできるはずなんですよ、はい、やっぱり意識の問題だけだと思います、ね、あの2年前ミルコのハイキック一発で沈んでしまったその永田、雪辱を果たすべく猪木の作ったこのリングに向かいましたが、またしてもその借りは今年完済することはできませんでした。今ジョシュ・バーネットがその声をかけます。今一度プロレスラーとしてこのリングに立つことに我々は強い勇気を与えられましたが、しかし永田がこのリングで世界最強の男を倒すという結果は残せませんでした。改めてあまりにも強すぎるこのエメリアエンコ・ヒョードル、その実力を見せつけられました。スロー VTR ですが、この今下からのパンチでちょっとぐらついて、船木さん、ここから得意の体勢持っていければよかったですよね。タックルとか片足タックルとかで持ち上げたりとかして、はい、できれば上になってほしかったですね。そうですね、どうしてもこのパンチを恐れ胸を合わせてもなかなか自分のスタイルに持っていけませんでした。こうなっちゃったね。そうですね、その青いタイツに描かれましたライオンマークが鳴いています。永田裕二、2年前の雪辱を果たすことはできませんでした。いや、このエメリア・エンコ・ヒョードルのあまりの強さが光りました。